足パカ運動やってる人今すぐやめて。今 SNS ですごい流行ってる足パカ運動、あれやると体壊れます。なんでかっていうと、あなたも一緒に確かめてもらいたいんですが、お尻の上の方に手を当ててもらって、足をこのように上げてください。次このまま足を横に開いてもらって、次はお尻の下を押さえながら同じように足を曲げてもらって、外側にグッと開いてください。これで何が言えるのかというと、足を曲げるときにはこの下の筋肉を使って、開くときには上の筋肉使うと思います。なのでこの上の筋肉ばかり使いすぎると、お尻の筋肉が腰の筋肉を引っ張って腰痛の原因になります。あともう一つは、足パカ運動を推奨している女性の膝見てください。皆さん綺麗に膝が内側に入ってます。ほとんどの方が若い女性なんで今は大丈夫だと思うんですけども、あの膝のまま生活したら必ず膝と股関節痛くなると思います。そもそもなんですけど、綺麗な足っていうのは鳥ガラみたいな細い足じゃなくて、まっすぐな足を綺麗な足と言います。足パカ運動が痩せるか痩せないかは別として、体のことを考えると絶対にやらん方がいいと思います。